さあそして白鵬が土俵に上がります。白鵬にとってはどうなんでしょうか。そうですね、まあ内容がいいだけにね、はい、ちょっと残念でしたよね昨日は。ですけども、この人はそんなに負けた次の日でも切り替えてしっかりした相撲を取ってきますのでね、はい、かえって厳しい相撲を取りますのでね、そこは高安の状態、まあ、一勝しかしてないんですけども、はい、頑張るべきですね。向こう上の谷川さんに聞きます。高安としてはどういきたいですか、はい、この白鵬戦。まあそのついていきたいですよね。詰まらないことがこう勝機につながるかなと思いますね、はいはい、本人も小手先で勝てる相手ではないのでまっすぐ立って少しでも慌てさせたいという話をしています。さあ昨日敗れた白鵬、高安の挑戦を受けます。結び前の一番です。起き上がれません。胸のあたりを打ったでしょうか。最後は白鵬結局捕まえきれずに引いて高安を倒しました。はたき込みで白鵬の勝ち。チャンスありましたけどね、ちょっともろ差し入った時にね、はい、あそこへ出たかったですね、まずこの立ち合いから今日頭でかましていきましたかね。何かこういつもの張って立つような立ち合いではありませんでした。そうですね、ここですね、チャンスだったんですけど、さすがこう切り返すの前ですね、はい、この子も捕まえきれずにちょっと白鵬も雑な感じになったんです。しかし最後は土俵余裕がありました。その見せ場は谷川さん、そうですね、もろ差しになってでも白鵬が止まってくれないですよね、はい、高安はその今ね痛そうにしてましたけど、徳川原のところにその頭を引っかかってますよね。かますような感じ、多分首が入ってますね。あ、そうですか、はい、こちら敗れた高安です。高安4勝7敗、白鵬勝って9勝2敗。